皆さんこんにちは、ガロの伊藤勝之でございます。今日はなんと CIA 合格者の方に来ていただきまして、スペシャル対談をやりたいと思います。すでに画面に映っております、本日は遠山さんという方に来ていただきました。遠山さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。皆さん、なんとですね、こちら今日来ていただいた遠山さんは CIA、 なかなかね、すべて一発合格というところ行かない資格ですけれども、なんと短期間ですべての科目を一発合格された方でございますので、せっかくですので今日は勉強法などなどをいろいろ聞いてみたいと思います。では遠山さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしたら、まず自己紹介の方をしていただいてもよろしいでしょうか。はい、遠山浩と申します。今、会社で内部監査部門に、所属しておりまして、もうすぐ3年の、経験になります。はい、アビタスで、伊藤先生に出会って、CIA を、勉強して、先生のおかげで無事に合格することができました。今日はよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。今日はいろいろとちょっと聞きたいことがあるんですけれども、はい、遠山さんがスライドをね準備いただいたので、それシェアしながらお話した方がいいですか。はい、はい、大丈夫です。わかりました。はい、こちらでじゃあこれに沿ってお話しいただこうかなと思うんですが、まず、はい、なぜ CIA を目指されたかってきっかけからお話しいただいてもよろしいでしょうか。はい、じゃあ改めて遠山浩と申します。私の背景の部分から少しお話ししたいんですが、もともと大学院まで理系でやっておりまして、監査や会計、あとは IT の知識なんかはほぼ全くない、状態でした。新卒で入社した会社で約5年間の営業を経験して、2019年の、10月頃から、内部監査部門に、異動となりました。で、当時は内部監査部というその部署の存在すら、そういう会社が会社にこうあるっていうことも、知らず、まあ、とりあえず事前に何か知識を仕入れておこうと思って本屋で、手に取った本が、この監査役になったら、一番初めに読む本という本をもう間違えて買ってしまったんですけれども、今となっては笑い話なんですが、こういう本を手に取ってしまうほど知識のない状態だった、状況でした。なるほど。はい、でただ、まあ、漠然となんですが、昔から将来的には、海外駐在して、まあ、バイリンガルで何らかのこうプロフェッショナルになりたいなっていう、気持ちはあったので、まあ、今回の その時の移動をきっかけに、何か勉強しようっていう気持ちがありました。はい、それでその内部監査部に、入って、で先輩にあたる方々の多くがこの CIA の、取得をしておりまして、この先輩の方々の会話がその勉強するまでは全くわからなかったので、まあ、その時もやっぱり、あ、これは何かきちんと勉強しないといけないなと思って、たどり着いたのが CIA という、資格でした。はい、はい、ありがとうございます。まあ、会社の方で、まあ、営業から内部監査に移動になった中で、まあ、もともと海外駐在したり、バイリンガルプロフェッショナルとして働きたいって思ったのも、まあ、いろいろあって、で、社内の同僚の方からの、まあ、影響もあって CIA になろうというところを決めたってところですね。はい、そうですね。ありがとうございます。はい、そしたら、一応事前に遠山さんには合格後の変化とか学習方法を聞こうと思ってたんですが、はい、遠山さんの話の中でどっちからお話しした方が話しやすいってありますか。あ、そうですね。そしたらじゃあ、合格後の変化というところを簡単に、はい、お話したいなと思います。わかりました。はい、現在は国内や海外の監査業務をやっているんですけれど、CIA を勉強して合格することによって、この監査の業務の中で その全体の流れですとか、それぞれの段階で、具体的に、どういう監査プロセスがあるかと、どんな作業が必要か、どんな観点でどういう、商標が必要かと、うん、あとは内部統制の、どういう部分が弱くてリスクになりうるのかとか、会社のその経営陣が、気にしているポイントがどこなのかっていうことを
自分の頭で考えられるようになって、まあ、先ほどお伝えしたその同僚の方々の会話にもスムーズに入っていって、自分の意見などを表明することができるようになったのが大きな変化だったなと思います。そしたら、はい、合格によって本当にね、いろんな大きな変化があったっていうのがちょっと今のところから認識できたので、はい、その合格に向けての、これね、受験生の皆さんが一番聞きたがってる学習方法って、そんな全部一発合格でどうだったのっていうのをちょっと聞かせてください。はい、はい、承知しました。そしたらじゃあ、ご説明のために次のスライド、はい、よろしいですか。こちらのこの、タイムラインが私の合格までのスケジュールで、約8ヶ月の、期間で、3科目の、ストレート合格を、できました。で、書いてあるように当初は半年程度で、合格しようという目標を立てていました。これはそのアビタス予備校がその最短半年でというふうに歌ってたので、うんうんうん、そしたらじゃあ半年で浮かれるように頑張ろうかなっていう、すごいですね、はい、まあ、もう短絡的な理由でそういう目標を立てたんですけれど結果的にはプラス2ヶ月という、形ですね、かかってしまいました。で、その2ヶ月の、伸びた原因はその ① と ② にあるように、ちょっと事前のリサーチ不足だったっていうのはあるんですけれど、その試験申し込みの際にその IIA の個人単位に、なっている方がその試験料がこう安くなったりとか、なんかそういうことをちょっと事前に調べていなくて、うんうん、いざ受けるってなった時にこれを申し込みしようとしたんですけれど、その手続きに1ヶ月強かかってしまって、それが、ロスになってしまったと。まあ、その間ももちろん勉強してたので、まあ、完全なロスではないとは思うんですけど、はい。で、もう一つはこれはもう試験を自分で、日程を自分で決められるタイプの試験でありがちなことなんだとは思うんですけれど、うんうん、やはりこう特に1科目目ですね、自分がどのぐらいのポジションっていうか学習到達度にいるのかっていうのがちょっと分かりにくい部分があったので、うん、ちょっと慎重になってしまって、プラス1ヶ月ほどちょっと伸び伸びにしてしまったっていうのがあります。うんうん、はい、なるほど。はい。で、合計8ヶ月ですね。まあ、最初のパート1、すみません、パート3から受けたんですけれど、まあ、パート3受かった後は、あ、このぐらいの勉強で受かるんだなっていう体感を得られたので、うんうん、スムーズにこうスケジュール通りに進められたと思ってます。うん、はい、なるほど。いきなりちょっと質問していいですか、これ。はい。はい、これ見てると、まず他の人と違うのは、パート3から行ってるっていうところと、はい、ワン、ツー、スリーインプットしたと3行ったんですよね。そうですね。はい。あとなんか、簿記って書いてあるんですけど、これ簿記の勉強してたんですね、初め。そうですね。はい、一緒にやってました。すごい。はい、じゃあちょっといろいろ聞きたいのは、まず簿記の勉強って、はい、パート3の会計とか財務管理のところに対してやっぱり役に立ったのかどうかっていうのをまず聞かせてください。とってもこれはとっても役に立ちました。他の方の合格者体験談も聞いたことがあるんですが、簿記はいらないっていう風な方もいらっしゃるんですけれど、うん、個人的な体感としてはまあ、ここに3級とも書いてあるんですが、はい、2級の勉強もしたんですね。この後の、うん、このタイムラインには載ってないんですけど、11月に試験を受けて一応合格したんですが、その、まあ、その11月に向けても勉強を継続していたんですけれど、それが非常に役に、パート3の学習に、うん、役に立ちました。やっぱりそうですよね。仕分けとか、はい、僕パート3の授業をやるときに、はい、基本的な仕分けは分かってる程度で講義やっちゃうん で、はい、でテキストもそれで作られちゃってるじゃないですか、はい、なんで簿記3級の勉強ってやっぱすごくつながるなっていうのは私も思ってます、うん、はい、そうですね。私も全くその、まあ、簿記はまあ試験のためっていう意味合いも多少はあるんですけれど、その今の部署で先輩の方々が会計士の方とかが非常に多いので、まあ、そこに少しでも、話が分かるようになりたいなという思いもあって、必要性を感じて勉強したんですけど、結果的にやはりその
CIS 圏でもかなり大事だったと、いうことでした、はい、ありがとうございます、はい、で、1、2、3と、はい、普通に授業を聞いていただいた後、はい、3にそのまま行こうって結構ね、その後1、2の勉強する人も多いんですけど、はい、富山さん、そのまま3をじゃあ、はい、まずパスしようと思ったのは何かあったんですか？あ、はい、まず1から3までこう勉強して、うん、当初は私もその伊藤先生がおっしゃるように、1、2、3の順番で本試験も受けていこうと思ったんですが、その作戦変更して、そのままパート3から受けるという、ことにしました。で、その理由は、その、今もう学習されている方はご存知のように、その、MC 問題の問題の分量が、まあ、かなり、1、2の合計した分ぐらいの分量がパート3に、あると思うんですね。うんうん、なので、まあ、体感として、このパート3がきっと、この試験のボトルネックというか、その肝になる部分、そのここが一番越えるのがきっと難しいであろう壁になるんではないのかなと、自分でなりに思い、じゃあまずこのきっと最難関になるであろうこのパート3からクリアしたいなというふうに考えて、やはりその1、2と受けた後に3に戻ってきた頃にはきっと忘れてんじゃないのって、はい、この膨大な授業をまた受け直すっていうのもまたしんどいし、なるほど、かかるだろうなというふうなこともあって、うん、じゃあもう3から受けようということにしました。なるほど、はい、まあでもそれ結局正解でしたね。そうですね、はい、富山さんの場合も簿記もあったし合格してますから、ね、はい、一発でね、はい、ああ、なるほどね。わかりました。ありがとうございます。はい。はい、次のスライドじゃあお願いします。はい、わかりました。はい。で、そうですね。そして、そのパート3、6月13日ですね、うん、合格できた後に1、2に戻るんですが、これやっぱりその1、2の知識はすっぽり抜けてしまっている。まあ、これはまあ、どれから始めても、まあ、はい、皆さんに起きちゃうことですよね。はい、起きてしまうので、はい、まあこれがゼロに近い状態になってはしまったんですけれど、まあ、記憶を呼び起こしながら MC とテキストを往復して、まあ、全部の授業を聞き直すなんてってことはしなかったんですけれど、その、まあ、その伊藤先生のメモとかはきちんとテキストに残っているので、はい。はい、それを読んでもどうしても分かんない部分をポイントポイント e ラーニングの講義をこう見たり、うんうん、なるほどですね、ました、はい、うん、ですね、あ、当時はコロナの直前期だったので、平日新宿校に会社が終わった後に週2回通って、あとは祝日とか日曜日は新宿校でやっぱり、受講してました、うん、はい、あれ、この平日、はい、平日受講って平日クラスってことですか？そうだったと思います。はい。平日クラス、そっか。でも伊藤先生に教わっていたと思います。あ、そう、はい、ごめんなさい、そうでしたか。でも、富山さん、はい、僕の授業を聞いていた人は全然覚えてるんですけど、はい。そっか、平日クラスでしたっけ、当時。確か、そうだと思います。はい。もうなんか、それも忘れるぐらいコロナの、そうです、ね、コロナの威力すごいですね。はい。はい、そうか、わかりました。はい。はい、そしたら、次に行ってもいいですか、スライド。はい。はい、ね、学習方法ですね。はい。はい、よく、まあ、伊藤先生もよくおっしゃいますよね。その MC を繰り返し解いて、成功率を 95% 以上にする。うん、あとは、その、深掘りをするっていうのがよく、まあ、キーワードとしてよく出てくると思うんですけれど、私もでも、深掘りって、なんだろうな、すごい抽象的な表現だなって当時も思っていて試行錯誤したんですけど、うんうん、まあ、その結果的に自分がどういう学習したのかっていうのをご紹介しようと思います。はい、これはね、絶対いろんな、はい、受講生にとってみんな聞きたいと思ってるところだと思います、はい、深掘り深掘りって言って、じゃあ深掘りどうすんのっていう人って結構いて、はい、まあ、今、まあ、じゃあこの後、遠山さんから聞くんですけれども、今なんかこう、受講生の間や私が申し上げてるって、結構こう、クロスリファレンス的にちゃんとパート1、2なんかを読んでいかなきゃダメだよっていう話は、なんか結構、まあ僕もそうでしたし、
今受講生の皆さんの間にもでも僕がこう申し上げてる、また受講生の間でもそう言ってるっていうところが増えてきてる感じですけれども、あ、はい、では富山さんの学習はどうだったのか見てみましょう。はい、はい、あ、次のスライド、はい、はい、お願いします。はい、でこれ個人的な解釈なんですけれど、その深掘りは、穴埋めの記述にも即時に対応できるぐらいの理解度になりなさいってことなんだろうというふうに自分では解釈しています。はい。で、まあ、ただ、まあ、反論というか意見として、いや、試験は MC なんだから、それはやりすぎじゃない？ここまでやるのは効率が良くないんじゃないのかなっていうふうに思う方も中にはいらっしゃるのかなと思うんですけれど、それに対する私個人の回答としては、ちょっと次のボタンをお願いします。はい。はい、CIA 試験は、まあ、問題量も非常にある中で、時間も限られ、かなり限られているので、こういかにこう正確に素早く問題を解けるかっていうのが、合否を分ける、境目になってくるのかなと思います。うんうん、なので、こう、パッと問題を見たときに、瞬時に、こう、あ、これ、あそこの、あのページのあそこの論点だっていうふぐらいに、すぐに理解して、あ、ここのポイントはここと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 っていうふうなことがリストアップされて、その中で、あ、こう、聞いてんのここねってことで、そう、いくつかの中から、こう、パッと選べる、うん。頭の中でですけど、そういうぐらいの準備が、必要なのかなと、思います、うんうんうん。なるほどね。はい。で、それをどうやってするかというと、うん、あ、この論点のキーワードはこれとこれとこれというふうな形で、もう紙にその場で書き出せるぐらい体に染み込ませる、頭に染み込ませるっていう、まあ、訓練がいるのかなと思って、私はそのぐらいで、やりました。すごいですね。はい。とにかく書けるまでやるっていうところ、はい、そこ、穴埋め、要は中学生、高校生のなんか中間期末試験のなんか穴埋めぐらいまでもう染み込ませるみたいな感じですよね。そうですね。まさにそれに近くって、まあでもそうですね、中学生、高校生の時に学習した方法のなんか延長というか、はい。まあ、選択問題だから、正解選べればいいやっていう勉強の仕方だと、うん、初めて見た問題とかで、ちょっと見たことないって、で詰まってしまったりするのかなと思います。うん、なるほどね。ちょっと今 CPA 試験で同じようにマルチプルチョイスやってるんで、なんかちょっと自分の首を絞めてるようなんですけど。いやー、今、視聴者の皆さん聞きましたか？富山さんの今 CPA って言葉出てきましたよ。なんと、CPA 今受講中なんですよね。はい。なので、ちょっとこれを自分で言いながら。CPA でもできんのかと。できんのかって。っていうのが今、すごい、自分でプレッシャーになってるんですけど。まあ、はい、でも、それは結局じゃあ、これ、今の CIA で使った勉強法だと、もうすごい時間がかかりすぎって、もし自分で判断したら、その場で変えればいいんですよね。まあ、そうですね。そう、はい、なんかね、そこ大事なんですよ。いかに、こう、自ら、まあ、効率的ってあんまりなんかこの試験勉強にはそんなにないんだけど、でも一番適した時間との勝負もあるし、自分の一番適した勉強法をその場で変えられるかっていう変化への対応も僕大事だと思うんで、うん、うん、なんかそうですね、はい、はい、ありがとうございます。じゃあこれをちょっと次のスライドいくとなんか見えるんですかね、もしかして。はい、はい、次のスライドじゃあお願いします。はい、おー、あ、一つのこれは例として、その当時、その私が、うん、これ、Excel でこの当時は作ったんですけれど、うんうん、でしたね。見せてもらいました、はい、僕。じゃあ、そのキーワードがパッと頭に浮かぶかどうかっていうのは、まさにこういう勉強をしたということなんですが、そのカッコで埋まっているところは、私が、あ、この、例えばテキストの6ページの中で、このあたりはもう、パパパと自分で思い浮かばないといけないなっていうところを全部カッコにしています。例えば、その左が、ちょっと今、パッと答えるのは、ちょっと時間が経ってるんで難しいんですけど、うん、内部監査の使命とかですね、うん、必須のガイダンスとか、法則的ガイダンスとか。そうです、そうです。はい。いや、これやばいな。はい、まあ、そういう、もう、ここで
ね、目的性質及び範囲とか。そうそうそう。よく覚えてますね。はい、よく覚えてるね。目的性。これ、定義ですよね。はい、あ、そうです、そうです。定義ですよね。定義のところ。はい、よく覚えてるな、これ。とか、これでも、伊藤先生が特にその授業の中で、うん、あえてそのテキスト外のところに先生の文字で、ここ書いてくださいっていうポイントがあると思うんですけれど、うんうんうん、まあそういう、あ、まあそこが大事なんだなっていうことをこう思いながら、じゃあここを括弧にしようということで、はい。当時作りましたね。うんうんうん、はい、いや、視聴者の皆さんこれわかりますか？ちょっと答え示しましょうか、富山さん。あ、次のスライドで答えます。はい、ですよね。はい。ドン。いやー、そうですよ。指名、基本原則、定義。はい、これ今はできない、できないんですけど、試験前は確実に。あ、ですよね、やられてましたよね。はい、なるほど。こんぐらいですよ、受講生の皆さん、富山さんの学習は。そうか、これ、はい、次また行ってもいいですか。あ、はい、このサンプルとして、パート2用とパート3用というのを載せておきました。売上売りかけプロセス。はい、そうですね。はい、これも、当時、まあ、これ、あれ、はい。あれですよね。きっと CPA 試験でもきっと出る範囲ですよね。出ます。なのできっと。CPA の監査論で出ます。はい。きっと役に立つんだろうなって。役に立ちます。これを全部英語できますから。はい、あ、そうですよね。全部英語でやります。はい。なるほどね。予診部門とかですよね。そうです、そうです。出荷部門とか。そうです。はい。はい、じゃあこれも受講生の皆さん答え示します。はい、どうも。ああ。はい。そうそう、あ、売掛金補助元帳ね。はい。ああ。ですね。ちょっとこういうのをひたすら、これを、はい、まあ、当時は、うん、もう、まあ、伊藤先生にも以前お渡ししたと思うんですけど、はい、すごい拝見いたしました。紙でこう、うん、印刷したものを、ひたすら紙、ペンで埋めて書くっていう、うんうん、そうですね。その、写経のような、いや、あれはね、あの勉強量はすごいっすよ。はい、やっぱあの気合の入れはもう、これ、いや、これは延々とやってるわけですから、3貸していただくとこれですよね。そうです、ね。ああ、IT 統制か、はい。ここは特に、やっぱり似たような言葉、うん、チェックがたくさんあったり、ええ、はい。とても苦手な、というか、その背景知識がない状態だったので、必要だと思って作りましたね。そうですよね。処理統制のこれは冗長、はい、そうだよね。一瞬怖くなっちゃって俺分かるからって、冗長性だ、冗長、そうそうそう。はい、この冗長とか、そうです、そうです。はい、いやー、すごい。いや、ここまでやるとやっぱり染み込みますね。はい、染み込みました、その当時は。いやー、絶対そうですよ。はい。これを、で、まあ、ほぼ、全パートね。全パート。まあ、こういうのを作ってまとめてる、その、過程自体が、いい勉強になってる、ね。うん、なっちゃいますよね。うん、なりますよね。はい、まとめてる時点でもうすでに勉強になっちゃうっていうね。はい。で、あとは一度まとめれば、もうそれをひたすら書いたりして。はい、書いたりして。もう試験直前まで、こう、チェックする、よりどころみたいな、その、うん、この分厚いやつが。うん、うん。はい。になりましたね。そうですよね。はい。そっかそっか。まあ、基本的にはそうすると、その、富山さんの学習方法はこのようにして染み込ませて、はい。まあ、あとはアビタスや、まあ、私が申し上げさせていただいている、こう、まあ、大体3、4週間前に模試を受けて、で、本試験に行くっていうのは変わらずでございますか？はい、そうですね。うん、それ以外はもう本当に、その、推奨された通りの、うん、勉強をしまして、ええ、特になんか、別の参考書を、まあ、買ったりは実際したんですけど、うんうん、あ、中身を見た上で、あ、これ、うん、いらないなって判断して、やっぱり結局は推奨された学習方法に戻ってくる形になりましたね。うんうん、はい。わかりました。ありがとうございます。はい、あ、これ参考までに、さっき模試の話もあったので、ええ、はい、上からパート3、1、2と受けた順番になってるんですけど、うんうんうん、あれ、今はあれですか、もしかしたらバージョン変わってるのかも。あ、いやいや、6のまま変わってないですか？まだこれです、はい、はい。そうですね、パート3から受けて、バージョン6がなんか難しかったんですか、ね、いや、難しいんですよ。バージョン、はい、パート3のバージョン6は難しいんですよね、ちょっとね。はい。
難しくて、ここでちょっとかなりビビる、ビビるような、65点ってあんまり、はい、取ったことない点数だったので、はい。まあ結果的にただ、このバージョン6を受けた1ヶ月ちょっとした後に合格できて、あ、こんな感じで受かれるんだなってことで、その後の日付とかを見ていただくと分かるように、割とスッと。そうですね。はい。もう2ヶ月ぐらいで、はい。3の後1、2受かっちゃってますからね。はい。7月27日に1個目受けて、その2日後に、27日に1回目の模試を受けて、29に2つ目の模試を受けて、うんうん、もうその週に本番を受けて、あ、本当だ。あ、はい、すぐ行っちゃいましたね。はい、そうなんだ。はい、あ、模試から本番までが結構短期間ですね。あ、そうですね。パート1、2はかなり短期間ですね。はい。うん、これ申し受けて、なんか皆さん、はい、僕、受講生の皆さん、どんだけやってるのかちょっと不安なんですけど、申し受けた後、例えばじゃあ、そうだな、パート2のバージョン 5.1 って79点じゃないですか。あ、私ですか。はい、はい、はい。これ79点ってことは、まあ、21点分差が、あの100点と差があるんですけど、はい。はい、それの復習もちゃんとその試験日まで、例えば8月10日に受けてるから、あ、はい、あと11日間で、この不足部分もやったって感じですよね。はい、あ、もちろんそうですね。はい。前のスライド1個戻ってもらって、はい、それについてはここにまとめてるんですけど、これ、見てわかるように、こう自分の回答と実際の正答と結果が丸だったか×だったか、うんうんうん。で、丸だった問題でも、まあ、その2択まで、絞れたけど、どっちか分かんないけど、結果的に選んだら丸だったっていうのが、例えばこの問題ナンバー3番のここですね、うんうんうん。これを個人的にラッキー正解って呼んでるんですけど。はいはい、いや、大事です。ラッキー正解をちゃんと分かり、はいはい、なんか、ちゃんと正解に導けるのが必要なんですよね。はい。ラッキー正解は、まあ、本当ただのラッキーパンチなので、うん、その備考欄、赤文字で書いてある備考欄に、ラッキー正解を自信を持って選べるためには何が必要だったかってことをまとめてるんですね。うんうん、で、まあ、ラッキー正解はまあ結果的に丸だったから、まあ、100歩譲ればいいんですけれど、例えば9番の黄色でこう塗りつぶされてるところは、実際もう間違えてしまったところですね。ここはかなり重点的に、うんうん、復習というか、見直しをしないといけないところということで強調してありますね。はい。はい、法定周保全ときたらホレンジックなので A、B は誤り。はい。A を選んでしまってるんで、はい。ちょっと、そういう復習というか、全部こういう形で潰すっていう。あ、あと、悪問っていう列があるんですけど、これは個人的に、これはもう解けなくてもいいと。あ、なるほどね。そういうのもあるんですね。自分なりに、どうし、これはただの作文者が悪いというふうに決めつける最終手段ですね、これは。うんうん、はい。でもまあ、あんまりないと思うんですけど。本当ですか。たまにあったのかもしれないですね。はい。ありがとうございます。はい。そういう勉強をしました。はい。あとは学習方法で何かお伝えしたいことってありますか？あとは、そうですね。このスライドの最後のアペンディクスっていうところに、穴埋めのおまけをたくさんつけてるので。なるほど。わかりました。はい。はい、また。はい。ありがとうございます。はい。さあ、皆さん、どうですか？これ、ここまで深くやってるかどうかっていうのを、ちょっとね、ご自身と富山さんの学習方法を比較して、まあ、もちろんこれ、富山さんが編み出した学習方法で、これが全てというわけでは、私の学習方法ともちょっと違いますし、まあ、ただ、それ人それぞれ、自ら、ベストの学習方法を編み出しながらやっていくというのが大事なんですが、しかし、まあ、今日お話した通り大事なのはその深掘り度合いですので、富山さんはこのように深掘っていったと。で、さっきお話したように、まあ、私や最近の受講生の人たちはクロスリファレンスをちゃんと振って、そこで1のこの論点って2でのここでも出てたね、2のこの論点は1のここでもつながってるよねという形で、まあ、テキストを読み込んでいくと、まあ、非常に深掘りが可能だというところがあります。なので、今日のこの富山さんのやり方なんかも参考にしながら、ぜひね、皆様、今後の学習の参考にしていただければと思うんですが、それでは最後に、富山さん、もうちょっと最後になるんですが、今、勉強中の方々に一言メッセージをお願いします。はい、
冒頭でもお伝えしたんですけれど、はい、私本当に何も知識がない状態でしたが、それでも伊藤先生の授業をしっかり聞いて MC 解いて、その繰り返し書いて書きまくることで試験に合格できたので、きっと他の受験生の皆さんもできると思うので、諦めずに頑張ってください。はい、ありがとうございます。そしたら本日は富山さんに来ていただきまして、現在は CIA を一発合格後 CPA もね今勉強中ということで、1年後か2年後か分かりませんけど、なるはやで合格して、また私のチャンネルに今度 CPA 合格者で出ていただこうかなと思っちゃいましたので、はい、はい、本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。